経営コンサルタント DJ 表沢のブラックビジネス動画。本日のテーマは孫子の兵法要約解説、大きな目的を達成するための戦略の立て方です。あなたはチームの成果を十分に引き出せていますか？振り返ると目的と手段が逆転してしまっていたと感じることはありませんか？思い当たる節があるとしたら、それは戦略によって劇的に改善するかもしれません。今回ご紹介する孫子は、紀元前500年頃春秋時代の軍事戦略家である孫武という人物が書いた兵法書です。三国志でおなじみの曹操に絶賛され、天才軍事家ナポレオンが愛読し、徳川家康が必読書として武将に配りました。最近では孫正義、ビル・ゲイツといった超一流のビジネスマンにも愛読されています。つまり圧倒的な結果を出し、歴史に名を刻んでいる天才たちが愛読する戦略の教科書といえます。孫子の最大の特徴は、いかに戦わずに目的を果たすかに主眼が置かれている点です。そのために冷静な状況把握を徹底し、戦略を練り上げることを進めています。ほとんどの経営戦略の原型がここにあると言っても過言ではありません。会社を経営されている社長や役員だけではなく、組織を牽引するリーダー層、そして一人一人のキャリアを考える上でも戦略は大変重要なものです。孫子の兵法が2500年以上の時を超えて、あなたの人生を変えるきっかけになるかもしれません。孫子の思想の大前提として、戦争というものは本来国を大きくしたり豊かにしたりするために行うもの。戦争によって国が疲弊してしまっては本末転倒であるという考えがあります。まずはいかに戦わずに目的を達成するかを考えること。どうしても戦わなければいけない場合は、徹底した情報収集と戦略構築で勝負をできるだけ短期間で決め、自国の損失を最小限に抑えることが重要です。戦争の話なんて自分には無関係と感じられる方もいるかもしれませんが、現代の経営戦略の多くは軍事戦略を応用してできたものです。多くのビジネスマンが孫子を手に取るのも、現代社会に応用できるエッセンスが凝縮されているからに違いありません。優れた戦略を立てることは、最小限の労力で最大限の成果を上げることに直結します。孫子の兵法は13編で構成されています。1、指揮。2、作戦。3、暴行。4、軍形。5、兵制。6、虚実。7、軍装。8、弓編。9、行軍。10、地形。11、窮地。12、加工。13、洋館です。一見とっつきにくそうですが、皆さんがよく知っている格言がこの中に散りばめられています。早速それぞれについて見てみましょう。1、指揮。戦いは開始前が肝心で、まずは戦争を避けられないかを徹底的に考えること。戦争した場合は被害がどれくらいになるか、あらかじめ見立てておくべきとのことです。戦いの結果次第では国が滅んでしまいます。最悪のケースを想定しておくことが重要です。ビジネスの現場でも対立が起きそうになった時に、少し視点を変えて、まずは争わずにお互いが納得する進め方、お互いの利益になる進め方はないか考えてみることが重要です。争っている時間を少しでも建設的な仕事に当てられたら、結果として相手にも自分にもメリットが大きいということは多々あります。また脳なるもこれに不能を示し、用いてこれを用いざるを示せということが書かれていますが、これは平たく言うと、脳ある鷹は爪を隠すということです。戦いの前に相手を油断させ、必要な準備を怠らせることが重要であるということです。2、作戦。ここでは戦いの大方針について書かれています。智将は務めて敵にはむ、敵を殺す者は怒鳴り、敵の家を取る者は利なり。つまりいかに相手の力を自分のものにしてしまうか、敵の怒りを買わず敵の資産を活用することが重要ということです。国を豊かにするという本来の目的を考えると理にかなっていますよね。また拙速を聞くも高級を見ざるなりという言葉もあります。戦争は多少の拙い点があったとしても速やかに終わらせるべきで、完璧を目指して長期化すると逆に経済が疲弊し、自国の利益にならないということです。3、暴行。勝つためには時勢の把握、傭兵の熟知、人心の一致、周到な準備、有能なリーダーが必要です。これらをポイントとして、勝てないと判断した場合には勇気を持って撤退することが肝心です。負けが明らかに見えているのに戦いを挑むのは本末転倒どころではなく、ただの自殺行為です。この説で有名な、彼を知り己を知れば百戦危うからずという言葉が出てきます。敵の戦力と自国の戦力をしっかり把握しておけば負けることはないだろうということですね。必要な情報を把握した上で負ける可能性が高い場合は、戦わなければ当然負けることはありません。そして勝てる見込みがある場合は、戦わずして人の兵を屈するは善の善なるものなり
とされています。つまりできるだけ正面衝突はせず相手を降伏させることに注力すべきということです。4. 軍形、勝てるかどうかは敵次第だが負ける理由は自分にある。将兵はまず勝ちて叱る後に戦いを求め、敗兵はまず戦いて叱る後に勝ちを求む。しっかりと形勢を整え勝算を得てから戦い始めるべきというものです。ポイントは、上兵は計りごとを打つ、相手の考えを理解する。その次は攻を打つ、相手の仲間を減らす。その次は兵を打つ、チャンスを見つけて勢いを持って戦う。その下は城を攻む、最初から城を攻めるは下策と述べられています。 5. 平成、撃水の早くして石を漂わすに至るものは聖なり、市長の打ちて季節に至るものは切なり。チャンスが来たら勢いを持って一気に攻められるよう情報伝達を迅速に行い、組織を柔軟に動かすことが重要ということです。そのためには人材は適材適所に配置し、チームを最適化しておく必要があります。短期間で決着をつけるための心構えです。 6. 虚実、虚とは弱み、実とは強みのこと。兵の形は水にかたどる、つまり水のように変幻自在に攻めるべきと書かれています。敵の方が多勢であったとしても分散して個別撃破することで勝つことができます。自軍の強みが最大限に発揮できるようにし、敵の弱みを徹底的に打つことで戦いの主導権を握ることができます。 7. 軍装、ここで風林火印残雷という言葉が出てきます。武田信玄の風林火山は実はこの風林火印残雷から取ったものなのです。風林火印残雷とは、風、早きこと風のごとく、動くときは迅速に、林、静かなること林のごとく、待機時は静かに、火、侵略すること火のごとく、進行するときは一気に、陰、知りがたきこと影のごとく、味方の情報を相手に与えない、三、動かざること山のごとく、動かないと決めたときには堂々と動かない、雷、動くこと雷のごとく、動くときは前触れなく、というものです。また、急行には迫ることなかれという言葉も記されています。急速猫を噛む、相手を追い込みすぎるな、とどめを刺すな、という教訓です。8. 急変、戦況は一方向からだけではなく、多角的に見るべし、そして危機を予測し、戦局に応じて臨機応変に対処すべし、ということです。傭兵の方は、その来らざるを頼むことなく、我がを持って待つこと、あるを頼むなり、敵がやってこないだろうと油断することなく、いつやってきても良いだけの備えをしておくべきだということです。 9. 行軍、鳥の立つ者は福なり、獣の驚く者は風なり。鳥が飛び立つのは伏兵がいるからであり、獣が驚いて走り出すのは敵が奇襲攻撃をしているからだということです。戦場ではこうしたちょっとした変化も見逃さないようにし、常に最新の敵情を捉えて先読みすることが重要です。 10. 地形、自軍、敵軍、土地の特性をしっかり捉えた上で戦術を用いることが重要ということです。自軍に関しては卒を見ること英字のことし、故にこれと神経にも赴くべしということが書かれています。これは将軍が兵士に慈愛の眼差しを向けているからこそ、いざという時に危険を共にすることができるということです。人は自分を認めてくれる人のために尽くすものです。困難な戦況を乗り切るためにはリーダーが部下一人一人に対し信頼を得ていることが重要です。現代のリーダーシップ理論に通じるものがありますね。 11. 窮地、優れたリーダーは敵の内部の連携を断ち分散させるということが書かれています。相手の連携を分断し自分の連携を強固にすることが肝心です。この説では五越同州という言葉が出てきます。中国春秋時代、敵対していた五の国と越の国の民がたまたま同じ船で川を渡ることになりました。最初は彼らはいがみ合っていましたが、やがて嵐が来て船が転覆しそうになると協力し合ってなんとか川を渡り切ったという逸話です。敵対勢力をあえて同じチームにまとめ、共通の仮想敵を設定することで連携を生むことができるということですね。組織の中では必ずと言っていいほど部署間の対立、つまりコンフリクトが起きるものです。コンフリクトを解消する手段として部門横断的なプロジェクトチームを作ることが有効と言われていますが、これはまさに五越同州です。 12. 加工、怒りを持って死を起こすべからずという言葉で、決して感情で戦ってはならない、冷静に情報を収集して有利であれば戦い、不利であれば戦いを避けるべきということが述べられています。自国の利益にならない戦争を起こしてはいけません。ビジネスにおいて感情的になって物事がうまくいくことはほとんどありません。感情の源泉を冷静に見つめ直し、自分は本来何がしたいのかを考えることで建設的な仕事に集中することができます。 13. 洋館、生命を知り我が感をして必ず求めてこれを知らしむ、スパイを活用し徹底的に情報収集すべしということです。 14.
情報は戦略を立てる上で非常に重要なものです。あらゆる手段を講じて敵の情報を収集することが目的を達成するためには欠かせません。情報戦で相手に先行することが重要です。近年データ活用の重要性が叫ばれていますが、根底にあるのがこの考え方ですね。いかがだったでしょうか。どの説も徹底して戦いを避けること、戦いを最小化することに主眼が置かれています。つまり戦略とはいかに戦わずして目的を達成するかを考え抜いたものです。そして優れた戦略を立てるためには徹底した事前準備と冷静な判断が必要不可欠です。この動画があなたが戦略を使いこなし大きな成果を上げるためのヒントになれば幸いです。この動画が役に立ったと感じられた方、次の動画が気になる方はチャンネル登録、いいねボタンをよろしくお願いします。また質問やこんな話を聞きたいとリクエストがあればコメントをお願いいたします。この番組は退屈な人生に波風を立てる表沢 COLTD の提供でお送りしました。